さいけれども強度が大きいリスク。都ではこういったものについてはどんなふうに考えていけばいいんでしょうか。で、亀井先生、お伺いしたいんですけども、リスクの発生頻度、それから強度の組み合わせ、壁算の値がほぼ同じである場合ですね、発生確率が高くて、損壊程度の小さいものと、逆に発生確率が低くて損壊程度の大きいものとでは、どちらを優先して対処すればいいんでしょうね。そうですね、これはその組織の特性とかそのリスクの特徴というものがありますから、一概に言うのは難しいですね。一般的には会社経営の立場では強度大、頻度小のリスクを優先するのではないでしょうか。一方、現場の視点では頻度大、強度小のリスクを優先するのではないでしょうか。どうしてですか。その理由はですね、例えば経営者の立場にあれば頻度は小さくても一度発生すると企業の存亡をですね、危うくするようなリスク、こういったものを重視するんじゃないでしょうか。一方、現場では1回1回のダメージは少なくとも頻繁に発生して現場における日常的な業務の進行を妨げるようなリスク、これに対処しようとするわけです。なるほど。とすると家庭では企業経営者と同じと言えると思います。と言いますのは、そもそも家庭というのは生活資源の持ち合わせが非常に少ない、これが普通です。でさらにこれが大事なんですけども、生活は不可逆性が高いというのが特性なんです。取り返しがつかない、不可逆性が高いんですね。で、典型的な例としては、家族の誰かが亡くなってしまった場合に、もう代わりはいませんよね。取り返しがつかないわけです。ですから、たとえ頻度が小さくても、数十年に一度きりとか、人生に一度きりといった出来事であっても、それがその家庭にすごく大きな、甚大な悪影響をもたらすようなリスクであれば、優先順位を高くして、重要なリスクとして扱うということになります。つまりコストを優先してかけて、対処するということになります。さてではですね、次にリスク処理の段階に話を進めていきましょう。第一段階、そして第二段階を経て、あるリスクについてこのままでは受け入れられないと判断された場合、具体的な処理を施してそのリスクを小さくしていくことになります。そのための方法を考案、検討し、そして選択するのが第3段階、リスク処理手段の選択です。で、ここでリスク処理は損害の発生の前と後のそのどちらに焦点を置いた対策かという基準から、事前的管理と事後的管理とに大別されます。で、事前的管理にはリスクの回避、リスクの防止、リスクの軽減、そしてリスクの分散といった技術があります。で、このうちリスクの回避はエクスポジアとの関わりを断つという方法です。例えば飛行機事故を回避するために飛行機に乗らないといったことがこれに該当します。で、この技術には実は3つほど問題点があるんですね。で、1つ目は回避が実際問題として実行不可能な場合があるということです。例えば外出先でテロに遭遇する、これを恐れて外出を一切しないというのは理論的には可能かもしれませんが、実際の生活を送る上ではどうでしょうか。実行不可能ですよね。で、2つ目の問題点はトレードオフが発生する、つまりあるリスクを回避することで代わりに別のリスクを負担するという問題点があります。例えば飛行機事故を恐れて新幹線を代わりに利用するということは、何を意味しているかというと、新たに鉄道事故リスクを負担しているということを意味するんですね。こういった場合が2点目の問題点にあたります。そして3つ目は、そのリスクを取らないことで便益を失うといった問題点がリスクの回避にはあります。で、便益としては、例えば利便性であるとか快適性であるとか、また楽しみですとか、あともちろん経済的な利益もありますし、あと時間の節約もそうですし、栄養が取れるとか病気が治るといったこともそうです。で、リスクを管理するためには、リスクという望ましくないマイナス要因と
でそれについて、こもれなくそれについてくる便益の両方を考える必要があるということなんですね。で亀井先生、この企業でもですね、このリスクを回避することで便益を失うということからリスク処理手段の選択に迷うということがよくあるんではないですか。そうですね。リスクには2種類ありまして、事故や災害など防いだりあるいは守ったりすることに関係するリスクと同時に取るリスクというのがあります。取るリスク、つまり自分自身の決断によって生み出されるリスクですね。リスクの回避というのはリスクを取るという行動をやめるということを意味します。同時にその結果得られたかもしれない便益を放棄することにもなります。このリスクの回避ということを話しするときに私がよく取り上げるのがフランスの自動車メーカーのルノーによるエスパスというモデルの開発のエピソードです。1980年代の初頭、ある小さな自動車メーカーが家族での旅行やレジャーに適したミディバン車というタイプの車の共同開発をプジョーに持ちかけたんです。ミニバン車というタイプの車は当時は存在していませんでした。しかしプジョーはそんな珍しいタイプの車は売れるはずがないと考えてその話を断ってしまったんですね。つまりリスクの回避をしたということです。そこでこの小さなメーカーは今度は、プジョーのライバルであるルノーに同じような提案をしました。当時ルノーは、国有企業で、非常に赤字体質で経営危機にあったんですけれども、そういう危機にあったにもかかわらずこのモデルは絶対売れると確信してこのリスクを取って共同開発に乗り出したんです。こうして誕生したのがルノーのエスパスというモデルでした。ヨーロッパで初めての大型ミニバン車としてルノーのエスパスは他の追随を許さないような大ヒットをしました。一方逆にプジョーの方ですけれども、リスクの回避をしたためにこの大きなチャンスを逃し、同じようなタイプの車を開発するのにその後10年もかかってしまいました。リスクの回避が便益の放棄にもつながるという、まあ、いい例だと思います。ルノーのエスパスにそのようなリスク回避をめぐる経緯があったとは知りませんでした。非常に興味深い面白い事例ですよね。企業も生活もやはりリスク回避によって便益を失う、だからその比較考慮が比較して検討するということが重要だ、必要だということは同じということですね。そこでですね、次の話なんですけども、エクスポジアとの関係は保持した上でリスクを積極的に小さくしようということに次に話が及んでいくわけです。でそこで検討される技術というのがリスクの防止、それからリスクの軽減、そしてリスクの分散です。でリスクの防止はリスクの頻度を減少させる方法です。例えば機能度確認をするというのがこれにあたります。またリスクの軽減はリスクの強度を減少させようとする方法です。でスプリンクラーや消火器を設置するといったものがこれにあたります。それからリスクの分散はエクスポジュアを分けるというやり方で、例えば資産を預貯金だけではなく株式や土地でも持っておくということ、これはリスクの分散の例にあたります。ではですね、ここまでに、リスクの事前的管理技術についてお話をしたんですけれども、ここからはリスクの自己的管理について説明をしていきましょう。事前的管理でいくら努力をしてもリスクをゼロにすることはほとんど不可能です。でその場合にはリスクを負担せざるを得ません。でその結果として損害が具現化した場合を想定しての第2の対策として講じられるのが事後的管理です。で具体的な技術としてはリスクの保有、そしてリスクの移転というのがあります。で亀井先生、このうちのですね、リスクの保有には、損害を負担するということなんですけども、2種類あるんですよね。そうですね、それは消極的保有と積極的保有の2つです。まず消極的保有というのはリスクに対する無知から結果的にこれを保有していたという場合です。これは避けたいですね。一方積極的保有というのはリスクを十分
認識した上であえてこれを保有するという場合です。そういう違いがあるということで、リスクマネジメントの趣旨からすると同じ保有であっても、やはり積極的保有をしたいものですよね、はい、でリスクの保有では、経営内部の資源によって